はい、今日は混んでますよ。混んでるところかけましたよ。かけました。食わせた。よかったな。あれで平気でした。柴田が邪魔で取れねえんだよ。取れねえな。大丈夫？大変だな今日は。はい、魚取りますよ。はい。ごめんなさい、取れてなかった。はい、すみませんでした。はい、おじいさんが釣りました。おじいさんと孫釣りました。感想。勉強頑張った。じゃあご褒美だな。天の恵みご褒美です。ひ孫悪ガキ。はい、ということで今日大人が誰もかけられないのにミオくんがかけました。やりました。レオもいます。はい、お疲れ様。